すごいことになってます。あ、突然ですが皆さん、秘密基地って作ったことありますか？ない？簡単に作れる秘密基地があったら最高じゃないですか。今日はそんな商品を紹介したいと思います。実は去年撮影した映画があったんですけど、それの組み立てまではできたんですけど、片付けまでがちょっと難しくてなかなかできなかったものなんですよね。というわけで今日はこのボッチテントっていうものが届いたので、開封して組み立ててみたいと思います。何これ、すごい、何この見た目、すごい絶妙なバランスを持って保ってます。ここがこうメッシュになってるから、こんにちはみたいな。ここが玄関ですね。お家でいうとこの玄関だから、これを開けてあげると出入りができると。てるのが多分天井になるから、ピロンと上にやってちょっと閉めてあげるとこうなって、見てくださいこれ、ちょっともう完全にキャンプですね。ちょっと光の隙間から見えて、あれこれなんか見えそうで見えない。あ、待って、マジックテープになってるんで、あ、これはペロンスケスケ剥がしたここにくっつけます。これでさっきここについてたのが、ここにマジックテープがついてた跡があると思うんですけど、これを剥がして上のここに貼っつけると窓みたいになります。で、ああほら、やっぱり外からも中からも見える状態になりました。これを閉めると完全に真っ暗になるというわけ。これでこの状態で完全に締め切った状態です。どうですか？下はもう何もないんですけど、天井と壁ができてるの。私は結構足伸ばしてもいけますけど、仮眠ぐらいはできるかな。あと子供の遊びにもいいかもしれないですね。はい、ボッチテントいかがだったでしょうか。まだまだ、ね、完全に自粛が明けるわけでもないですし、充実したおうち時間が過ごせるようになれればなと思います。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。はい、どうでしたか。